そういう事件や事故全くないわけなんですよ、この踏切では一切ずっとね。なのになぜねそういうね噂がね立ってるのかっていうのをね検証していこうかなという感じなんですけど、これもうねすぐそこがねこれ駅なんですね。でね、どういう感じでねその幽霊さんがね目撃されてるのかっていうのは、どうもねこの踏切のね中央あたりにねなんか佇んでるような